私の火が食らい尽くす。あなたたちはまだ神の力がわからないのですか。では生きて帰れると思わないことだな。私の術を邪魔しようとしても無駄なことだ。公爵な。この私に剣を向けるとは。さらに強くなった。
しまった。私の術が。くそ。私。大丈夫だ。ニコリスの術によって操られる。強くなったことを実感する。思い通りにはさせない。たぎってきたぜ。訓練の成果が